思い出せ、ケロンダ星での戦いを。迫り来る巨大ゴミ虫の群れ、俺は敵の巣窟にナパームダをぶち込んでやった。圧倒的な数のゴミ虫どもが次々といぶり出されてくる。背中を取られるな。援軍はまだか。撃っても撃っても襲いかかってくる奴らだが、戦場での敵はただ一人、それは俺自身だ。そう、恐れるのはただ一つ、自分の弱さに負けること。じゃんけんポン。自分の弱さに負けること。やだ、また負けちゃった。私ってほんとじゃんけん弱いのよね。弱さに負け、なんか悔しいけど約束だもんね。ギロロの言うこと何でも聞いてあげるよ。何でも。夏美、いや、しかし俺の口からそんなことは。とっても負けず嫌いで跳ね返り、でもなぜかじゃんけんが弱い。そんな夏美が、俺はの、俺は何を考えてる。いかんいかん。俺はキロロ、戦場の赤い悪魔、ニックネームは赤だるま、コードネームはジオクロック。気が強いなんて嘘、伝えたいこの思い、でもなぜか伝えられない。本当はいくちなしなの。俺たちはケロン川を哨戒艇で登っていた。目にするものはただ鬱蒼と茂ったジャングルのみだが、その時敵の撃ち込むミサイルが俺たちの頭上をかすめた。一瞬にしてジャングルは焼け野原と化し、それは地獄絵図のようだった。辺り一面に焦げ臭い匂いが立ち込め。ちょっと、なんか焦げ臭くない？焦げ臭い匂いが。ああ、やっぱりシチュー焦げてるじゃないの。もう焦げ臭。もうギロロってば、ちゃんと見ててって言ったのに。俺か。でもこれ結構いけるわね。ギロロのために愛情をたっぷり込めて作ったんだから、残したら承知しないわよ。はい、あーんして。あーん。うわ、いつの間に俺は何を考えている。いかんいかん、情けないぞ俺。しっかりしろ俺。人は俺たちを五人の侍と呼んだ。残忍無比な山賊ども、一人また一人とゲリラ戦で叩きのめした。雨の中、ぐっちゃぐちゃの泥まみれになって俺たちは戦った。パッパカパッパカと馬のひずめの音。そう、馬といえばジャジャ馬で、一筋縄じゃいかないところが夏美の魅力で。お、また俺は何を考えてるんだ。俺はギロロ、命知らずのソルジャー、合言葉はギロギロギロ、ラッキーナンバー723。謎めいたその瞳、見つめられるだけでもう胸がドキドキ。本当はいくちなしなの。ずいぶん遠くまで来た。一人森をさまよう俺の心は、装甲車に踏みつぶされたヘルメットのよう。もう疲れた、眠りたい。小川のせせらぎが俺の子守歌。木々を揺らす風に抱かれて、俺は傷を癒す。これがささやかな選手の休日か。休日？ピクニック。そう、
俺たちは家族水入らずでピクニックにやってきた。だが、なぜあいつが夏美といる、コードネーム326。サブロー先輩、これ私が作ったお弁当なんです。よかったら食べてください。夏美があいつに向ける視線が眩しい。戦う夏美、戦士夏美、俺の中の夏美のイメージが音を立てて崩れていく。あんな夏美の映画、俺は見たくない。白く可憐な花がひっそりと咲いている。まるで夏美のような花だ。これを夏美に持って帰ってやるか、受け取ってくれるだろうか。やっぱりやめておこう。俺の柄じゃないぜ。キララー、夏美、こんなところにいたの。迷子になるから遠くに行っちゃダメだって言ったでしょ。俺を子供扱いするな。何持ってんの、見せなさいよ。うわ、よせ夏美。夏美の手と俺の手を取った。あら、毒ダミの花。毒、これはペコポンの毒草なのか。でも干してお茶にすると美味しいのよ。それによく見ると毒ダミって可愛い花だよね。夏美、もしかしてギロロ、私のためにこれ摘んでくれたの？あ、いや。ありがとう、ギロロ。キラー！夏美の笑顔が眩しい。俺だけに向けられる夏美の笑顔。やっぱりそんな夏美も、俺は。俺はギロロ。戦場の赤い悪魔。ニックネームは赤だるま。コードネームは G66。気が強いなんて嘘。伝えたいこの想い。でもなぜか伝えられない。本当は育児なしなの。